帰ってきた名探偵ピカチュウ実況、本日もやっていきたいと思います。はい。本日もと言いましたが、大変お待たせして申し訳ございません。もうクリア目前というのに、かなり時間が空いてしまいました。もう今日はね、何としてでもクリアまで持っていきたいなと思ってます。で、一応、前回どんな感じだったかなっていう思い出すために復習で前回の自分の実況動画見たりもしてたんですけど、ちょっと忘れてる部分も多々あるかと思いますが、まあ思い出しながらね、やっていけたらと思います。クリアするぞよし、やっていきたいと思います。一応前回は仲間のね、ガーディーとか他の何人か何匹かポケモンいたと思うんですけど、とかが、ここは俺に任せろ。お前らは先に行け状態でここまでたどり着いてる感じなので、まあ彼らがね、取り残されたポケモンたちが最終的にちゃんと合流できるかってとこも気になりますが、まあまずはね、ハワードを探し説得しようって書いてあるので、ハワードに話しかけて、隣にもパパがいるんでね。はい、ちょっと結末をしっかり見ていけたらなと思います。いや、クリアできるよな、今日さすがに。もうなんならクリアするまでもう、今日ちょっと動画長くなってもやれたらなと思いますので、頑張っていきたいと思います。行きましょう。よし。鼻歌歌ってるな。機嫌がいいな。いいね、いいね。怪しすぎる。マロクさん。いや、どうして君たちがこんなところに？あ、そうか。さっきの騒ぎは君たちが原因だったのか。道理でスタッフがみんな上に向かっちゃったわけだ。あ、もともとここにスタッフもいたんだ。で、何をしに来たの？ハワードさんに招待されてキューブの出荷を見に来たとか。あれ？僕この人がハワードさんだと勘違いしたけど、この人マーロックさんだ。招待は受けていませんが、ハワードさんに会いに来ました。そうか。マーロックさん、ハワードさんはどこに？確かにな。どこにいるんだ？なんかこの機械の裏とかにいるのかな？まさかあの右の奥の赤いあの蒸気が出てるあの機械の中に閉じ込められて蒸されてるとか？また来たみたいだぞ。来た？でも来た。普通に歩いてきた。レイチェル。パパ。役者が揃ったようだな。揃ったな。マーロックの裏切りを証明して計画を中止させないと。さて、どう攻略するかな？どうする？ティム君、ここで何をしているんだ？謎の組織について調査しているんです。でも不法侵入だよな。ユニタスという名の。ユニタスの調査？なぜそんなこと？貫禄あるな。ハワード市長、ユニタスには不審な点があります。不審？何を言い出すんだ言いがかりだ。パパ、ちゃんと聞いて。そうだよな、パパは多分騙されてる側だよな。危険な組織なんです。ただポケモンの研究をしているだけなのに。ライムシティのために私が作った組織だ。いや違う、主催か。危険なはずはない。何を根拠に言ってるんだね。ユニタスの危険性とは、バンブーストリートの竹林を破壊した、遺跡を破壊した、ライムシティでポケモンを暴れさせた、オーロラの雫を盗んだ。全部じゃないの？全部な気がしちゃうんだけど、ダイレクトはこれなのかな。ライムシティでポケモンを暴れさせた。ごめんなさい。そんなことユニタスはやってないだろよく思い出すんだ。やばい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 。オーロラの雫を盗んだ。あ、合ってた。デニス邸の盗難事件を覚えていますか？確か授賞式の翌日にオーロラの雫が盗まれたと聞いている。懐かしいな、一番最初だよな。
ユニタスが関与しているんです。なんだって？オーロラの雫がここへ運び込まれた証拠もありました。そんなことも。一部の不届き者の犯行だろう。だがそれで組織そのものが危険と決めつけられても。いやでも組織の責任ですよね。罪を犯しています。しかも僕たちが被害者です。ユニタスから受けた被害とは。遺跡に閉じ込められた研究所が閉鎖された。遺跡とバンブーストリートで襲われた。バンブーストリートの竹林が封鎖された。これあれだな、多分順番だな。順番に行くと、バンブーストリートな気がするな。いや、順番で言うと遺跡に閉じ込められたか。すいませんでした。これはユニタスの仕業か？よく考えてみろよ。まあ一回はね、一回は間違えるっていうのがお約束だから。竹林が封鎖された。それはユニタスの仕業か？よく考えてみろよ。いや、めっちゃ怒られる。よし、二択だ。これはさすがに外さない。でも順番で行くなら、遺跡とバンブリストリートで襲われただもんな。ああ、これか、これか、これか。僕たちは行く先々で、何度もユニタスに襲われました。それは、何かの間違いじゃないのか。嘘じゃないわ。私とジェシカも危険な目に。そうね、ジェシカ狙われてたから、ユニタスに。レイチェル、お前まで。マロック、君は知っていたのか。知ってましたよね。おいおい、完全に無視してやがる。さっきまで鼻歌歌ってたのにな。お願いパパ、今すぐ計画を中止して。できない。なんで？あと一歩で人とポケモンの共生が実現するんだ。それこそが危ないんだ。キューブのことですね。そうだそうだ、ポケモンは時に危険な存在に。だから有効キューブが必要なんだ。その有効キューブが危ないんですよね。有効キューブ、とにかくそのキューブには問題があります。それによってポケモンたちが不当に扱われているのを知っていますか。キューブによる被害とは。ポケモンが住んでいた遺跡が凍らされた。これ違うな。ポケモンが住んでいた竹林が荒らされた。ポケモンが罪を着せられ警察に保護された。町のポケモンが、たちが襲われた。これじゃないかな？罪着せられてたもんね、キューブで。よし。ポケモン保護局の事件。バトラーの件だな。話は聞いているが。その彼がキューブを使ってポケモンに犯罪を行わせていたんです。バカな、キューブを悪用していたのか。そんな知らなかったなんて言わせないぞ。ピカチュウが連行され大変な目に。僕はキューブによって家族を失いかけたんですよ。何よりそこに僕のパパがいるのが証拠です。君の言う通り、有効キューブの危険性は分かった。使い方次第なんだ。だから計画を中止するわけにはいかない。パパ！ポケモンと意思を通わせるために有効キューブは必要なんだ。ハワード市長、あなたは騙されているんです。ん？どういうことだ。まさか背中にキューブついてるか、ハワード。キューブの本当の機能、ポケモンの意志を奪う。うん、意志奪ってたよな。ポケモン弱くする、強くする、管理する。ポケモンの意志を奪ってたよな。うん。キューブの真の目的、それは、ポケモンの意志を奪い、人間の思うがままにすること。有効キューブは、ポケモンとの共生を実現する夢のデバイスだと聞いていたが。ハワードさん。あなたは有効キューブという名に騙されていたんです。そうか。本当の名前は
コントロールキューブ。ハワードが全部の黒幕ではないのか。計画を中止してください。いや、ダメだ。頑固だな。たとえそうだとしても、私はエマの夢を。囚われてるな。そんなのママの夢じゃない。そうだそうだ。レイチェル。パパ、覚えてる？私が幼い頃、バンブーストリートで迷子になって、リングマが助けてくれたこと。リングマは自分の意志で泣いていた私を心配して、何とかしようと助けてくれたのよ。あれはポケモンに意志があったからだよ。そうだな。パパの考えを一方的にポケモンに押し付けて、本当にいいと思っているの。意志を奪われたポケモンとの共生にどんな意味があるっていうのよ。その通りだ。パパが作りたいライムシティの未来はそんなものなの。それはママが考えていた人とポケモンの共生とは違うよ。このことを知ったらママはきっと、まあ、悲しむだろうな。そんなのダメだよパパ。レイチェル、知らなかったんだ、有効キューブがそんなものとは。私が間違っていたよ。知らなかったで済まされないよ。すまなかったレイチェル。私は取り返しのつかない過ちを犯すところだった。もう犯してんだよ。もう犯してる。これで一件落着と言いたいが、まだ片付いてない問題が残ってる。誰が私の計画を利用してこんなことをしたのか。それが可能だったのはただ一人。マーロックか。黒幕の正体を明かしてやろうぜ、ティム。ああ。バトラー、ミュウツー、ジェシカ、マーロック。これでジェシカだったらやばいよな。これでジェシカだったらマジでやばい。さすがにマーロックでしょ。真犯人はマーロックさん、あなただ。うるさいな。怖っ。ハワードさん、あなたには失望したよ。怖いよ。そんなことじゃポケモンたちの思うがまあまあ、ライムシティどころか一人娘さえ守ることはできないね。もうこうなったら何しでかすかわかんないからマジで怖い。マルク、騙していたのか。もうあなたは用済みだよ。にしてもさすが名探偵コンビ、高く評価してたがまさかここまでやるとは。マーロックさん、もうキューブが使われることはありません。諦めて。気をつけて。あんな計画はどうでもいい。単なる副産物のようなものだよ。見たまえ。これこそが私の作りたかったものだ。これはキューブとは関係ないだって。ここまで来てキューブとは関係ない。オーロラの雫に隕石、そして父さんとピカチュウに関係があるのか。お前たち、私の大事な研究を盗み見したのか。どうせ凡人には何もわからないだろう。説明しても無駄だからよく見ておくんだな。え、なんだって。どうも嫌な予感がするぜ。何？何されるの？あ、お前たち。お前たち、無事だったのか。気をつけて。ピカチュウ！
にしやがるんだ。キューブついてる。ドローンだ。ティム、あれを見て。あ、ついてるな。つけられちゃったのか。そうか、みんな操られて。ひどい。うわ、みんなついてるわ。え？あ、これパパが入ってた機械と同じやつか。必要な材料が揃った。え？何が起きる？楽しいショーの始まりだ。私がなぜこんなことをしたのか。それはポケモンになるという夢を叶えるため。ポケモンになる？そっちか。だからパパが今ピカチュウになってるように、例えばマーロックがガーディになったりすることが可能になるってことか。この機械を使って。ポケモンになるだって？ああ、そうだ。そのためにこれが必要だったんだよ。これがなんだかわかるか。これオーロラの雫？オーロラの雫、それをどうするつもりだ。おっと、みんな、みんな、なんとか自我を取り戻すんだ。やばい。何？初見。初見すぎる。ポケモン？もしかしてあれは教授が言っていた宇宙から来たポケモン。デオキシスの復活だ。あ、なんか知ってるぞ、デオキシス。なんということだ。私はこんな計画に加担していたのか。驚くのはまだ早い。ん？オーロラの雫がデオキシスになったってこと？あー、ピカチュウ。ピカチュウ、マーロックやめろ。おやおや、そうはいなんでハワード抑えた今。眠る男と探偵ピカチュウに宿るエネルギー、二つのエネルギーが一つになるとき、私の結球、私の夢は現実のものとなる。え？二人の意志がマーロックに入るのか？一体何を？いや、こんなの怖すぎるでしょ。うわ、手が生えた。うわ、中身マーロックってこと？まさかマーロックが。そう、これが答えだ。人がポケモンになったというの？恐ろしいこと。人がポケモンを理解する一番の方法、それはポケモンになることだ。人とポケモンの融合、これこそが真の強制だ。強制というか乗っ取っただけだよな、ポケモンの体を。
あ、これでみんなが自我を取り戻すか。まあ、そうならないと戦う人がいなくなっちゃうから。ラスボスだな。いや強すぎる。私にとってはあなたたちなど取るに足らない存在。いやちょっとさすがに強すぎるな。そこでおとなしくしていなさい。やばいな、これに勝てるのはミュウツーぐらいしかいないんじゃないのか。やばいな、ミュウツー来てくれ。飛べるの？わあ、ミュウツー、ミュウツー、行っちゃった。え、ピカチュウとハリーの意志はどこ行ったの？しないと。とにかくまずピカチュウを。なんだ？え？今のマーロックのデオキシスだよな。やっぱミュウツーが。うわー、来てくれたー。ありがとうミュウツー。あのポケモンからなぜか人間の気配を感じます。正解。ここで一体何が？あいつが父さんとピカチュウのエネルギーを利用してデオキシスに。そういうことですか。私のエネルギーを悪用するどころかポケモンを犠牲に。うわあ、うわあ、熱いなあミュウツーのバトル。うわー、かっけ。いや、さすがにミュウツーの方が強いでしょう。うわ、かっこいいな。強い。でもあんまり暴れると建物がな、今度心配だな。決着がつく前に研究所が崩壊してしまう。どこか安全な場所に。そうだ、レイチェルとハワードさんはあのエレベーターに避難して。でもティノはピカチュウを助ける。分かった、ガーディーたち怪我をしているようだが私はあの子たちを守る。早く。あ、ティム君、気をつけるんだよ。はい。よし、ティム頑張れ。もうゲームしてること忘れてたわ。もう普通に映画見てるぐらいのテンションでずっと映像を見てワイワイ言ってたけど。そうか、これは僕が操作しなきゃダメだった。ガーディたちはレイチェルに任せて僕はピカチュウを助け出さないと。今行くよ、ピカチュウ。ピカチュウを助けよう。とりあえずピカチュウ。カプセルが開かない。中にピカチュウがいるのに。うわぁ、ミュウツー戦ってるな。ピカチュウ聞こえる？そんなに怒鳴らなくても聞こえるよ。あ、意識はあるのか。ピカチュウよかった、無事だったんだね。何度かな、だがカプセルが開かない。
ここから出してもらえないか？こっちからも開けられないんだよ。ロックされてるんだな。どこかパスコードの入力装置があったりしないか？パスコード探してみるよ。頼むぞ、ティム。え、この機械じゃないの？ここにパスコードを入力すればカプセルが開くはずだ。番号はマーロックの部屋で2つ見たな。200、うん、この番号と、このどちらかで開くはずだ。ちょっと待ってよ。左の数字はさっき一回使ってるから、170608じゃないかな。170608。これだ。よし。開くかな？開いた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 。ピカチュウ。大丈夫か？えらい目にあったが、俺もピカチュウもなんとか無事だぜ。よかった。完全にハリーの意志が。ことより、えらく賑やかじゃないか。実は、マーロックが。知ってるよ。ポケモンになっちまったみたいだな。なんとかして止めないと。ミュウツーが負けるとは思えんが。俺たち人間のやらかしたことだ。ちゃんと肩をつけないとな。そうだな。父さんの体はどうする？あの中だったら安全だろ。安全かな。急ごう。大丈夫か？ああ、こっからどうする？まずいな。さっきエネルギーを抜かれたせいかな、だいぶ体にガタが来てるらしい。そんな、じゃあ元のピカチュウの意識は？そんな顔をするな、すぐに片付ければ済む話だ。そこにミュウツーもいるんだしな。うん、そのためにはマーロックを止めないとな。方法はあるの？正直わからん。だがやれることをやるしかない。そうだね。名探偵の心得、その48。どんな時も諦めるな。その息のティム、まずはあの装置を止めるぞ。装置を止めよう。どうやって止めるんだろう。これで止めれる？あ、マーロック。もうマーロックを、おりゃーとか言って、おりゃーってなんか殴ったりしたら戻ってこない。マーロックの体だ。眠っているようにも見える。本当に父さんと同じようにポケモンと融合してるんだ。マーロックはこの装置を使ってデオキシスと融合した。装置に供給されたエネルギーを止めれば融合が解除されるかもしれない。確かになんか赤いエネルギーみたいな供給されてるな。どうやってエネルギーの流れを止めるの？装置の止め方なんかわからん。だがこういう時は電源を止めちまうのが一番だ。行くぞ、ティム。何を行くんだ？電源を止める。大元。これかな？僕がずっと気になってる。現場検証始める。おそらくこいつが融合装置の電源だな。どうやって止めるんだろう、これ。すまん、ティム。俺にもさっぱりわからん。電気関係には詳しいんじゃなかったの？こんな独特な機械までわかるわけないだろ。とにかくいろいろ試してみるしかない。押してみれば何か手がかりがわかるかもしれないからな。押し間違えると爆発するなんてことはないよね。おい、やめろ、ティム。そんなフラグを立てるんじゃないよ。おそらく大丈夫だ。重要な装置に爆弾なんて仕掛けないだろ。時間がない。こうなったらやってみるよ。ボタンを押しながら電源を切る手順を推測するんだ、ティム。え、消えた。消えた。これ全部消していいのか？え？ダメか。電源が切れないね。何か手順があるのかもな。なんか怪しいな。赤いボタンが123、あ、0123かな。これでいってみるか。0123
3 GO。 違うのか。レバーを引くまでの手順が重要なんじゃない。0123じゃないから1230かな。青の数かな。それか青の数な気がするな。青いボタンの数が1234。これでどうだ。おー、すべてのスイッチをオフにしたな。これで電源装置が止まった。やったな、ティム。電源は止まったけど、融合が解除される気配はないね。これだけじゃダメか。なら次は融合装置自体を何とかするしかない。他に打てる手はないもんね。装置のところに急ごう。融合装置を止める。これかな、融合装置。あ、これか、これか。これが融合装置だな。さっきの装置以上に仕組みがわからないね。だが、なんとか止めるしかない。その光っている部分がおそらく融合に使ったエネルギーだ。そのボトルを取り外せれば、あるいは。エネルギーボトルを外す。でもどうやって？確か、マーロックの部屋に緊急の時はなんとかって。うわ、なんだったっけ？なんかあったなぁ、そんな感じの。なんだったっけ？緊急の時は。なんだっけ。探偵らしいとは言えんが、ともかく手当たり次第にいじってみるしかない。やるだけやってみよう。うわー、なんだこれは。調べる。このボタンを押して、あれ、ロックが外れない。何か手順が違うんだ。他の場所もいじってみる。じゃあ次こっちか。ダメだ、ボタンを押しても反応しない。何か他の操作があるの？上？このボトル全然動かない。何かでロックされているようだな。どこかに解除装置がないか。こっちも一応調べるか。下？このケーブル外れないかな？うわ！ナイス！おお、抜けたみたいだぞ。でも装置は動いたままだ。何か手順があるんだ。他の場所もいじって。これで、なんか、ボタンを押してとか。これでいいはず。このボタンを押したらどうだ？どうやら正解見ただぞ。ロックが外れたようだ。これでボトルが外れる？このエネルギーボトルをよし、取り外せた。よし、よくやったぞ、ティム。で、同じことをすればいいんだよな、こっちで多分。ボタンを押して、で、ボトルを取る。やった、外れたよ。よし、よくやったぞ、ティム。二つともエネルギーボトルが外れたよ。マーロックはどうなった？ダメだ。何も変わってない。余ったエネルギーを抜いたところで、すでに融合しちまってるから無意味か。そういうこと？何か方法があるはず。そういえば、マーロックのレポートにエネルギーのことが書いてあったな。なんかいろいろ書いてあったよな。エネルギー、そもそもこのエネルギーは何に使ったんだ。エネルギーは何に使った。デオキシスを目覚めるため、融合するため、マーロックが針のように眠るため、装置を動かすため。この装置、目覚めさせるため、どちらかなんだよな。融合するためか。そうだ、これはマーロックがデオキシスと融合するためのエネルギー。うん、これを使えば元に戻せるかも。
なんだなんだ、一人で盛り上がってどうすればいいんだ。デオキシスとマーロックはこれを使って融合しているんだよ。エネルギーのバランスが重要だってレポートには書いてあったよね。じゃあそのバランスを崩せばいいんだな。でもどうすれば。エネルギーのバランスを崩すには、装置を破壊、エネルギーを抜き取る、エネルギーを与える、キューブをつけて操る。いや新しい、いやそれ新しいな確かにな、キューブつけて操っちゃって制御しちゃえばいいみたいな、新しい。いやちょっと願いも込めてこれ。まあ無理か。ダメだその方法じゃ。あいつは俺とピカチュウみたいな融合体、バランスを崩すには外部からの刺激が必要なんじゃないか。やっぱ外部からか。まあそうなると破壊するになってくるのかな。え、ダメだその方法じゃ。違うのか。あいつは俺とピカチュウみたいな融合体、バランスを崩すには外部からの刺激が必要なんじゃないか。まあ、そうなると外部からの刺激だから、これか。マーロックはエネルギーのバランスを気にしていた、これを与えればデオキシスのバランスを崩せる。与える、追加でエネルギーを与える。デオキシスに与えることができればエネルギーの取りすぎでバランスが崩れるけど、どうやって。それさえ分かればカプセルに入れられたお返しができるってわけだな。次はティムがじゃあカプセルに入って空中のデオキシス、壊れた融合装置、そしてこの俺、名探偵ピカチュウ。うわ出るかな、ピカッとひらめくってやつ。あ、そういうことか。ピカッとひらめいた。おお出た大丈夫かな、足ですごいボタン押してるけど。俺が飛び出してエネルギーを叩き込む。お、気が利くじゃないか。大丈夫それ飲んで。さあ事件解決といこういやしれっと飲んでるけど。こいつを使えばあそこに行けるはずだ。じゃあ例のブツを頼むぜ。ああ、なんだ例のブツって。あ、さっきのエネルギーか。はい、うん、準備万端だな。さあティム。ためらってるな。どうしたんだろう。本当に大丈夫。二つのエネルギーを空中のデオキシスにぶつけるなんてお前には無理。俺がやるしかないんだ。そうだね。でもなんか他に。そうか、ピカチュウの身を案じてるのか。俺を誰だと思ってる。どんな事件も諦めず解決してきた名探偵ハリー・グッドマンだぜ。解決の糸口は判明した。あとは証拠品を犯人に叩きつけるだけだ。え、これがピカチュウの最後になったりしないよね。無茶はしないでね。任せとけって。うわあすごい。おい何してんだ。そんな技出しちゃったらここが吹っ飛んじまう。急がなきゃ。ピカチュウ頼む。ピカチュウ、エネルギーをぶつけろ。さて始めるとするか。俺たちの体持ちこたえてくれよ。
ボタンを連打しろ。急に来たな。ピピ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 うわうわ大丈夫か。まさかこんなことで。あ、オーラの雫が出た。ピカチュウ。やばすぎ。そのエレベーターも安全かどうかわかんないけどな。無理だ。力を使い果たしちまった。やばい。そこに行くのは無理だって言ったんだ。それをなんとか。そんな。俺のためにみんなを巻き添えにするな。頑張って。もう少しの辛抱よ。嘘だろ。置いていくのかピカチュウを。おい、見殺しにするのか。ミュウツー、ミュウツー生きてるよな。立派な名探偵だ。ミュウツー何とかしてくれ、この状況を。父さん。どうなるの。あ、とりあえずみんなは出れたのか。偉かった。ティム。何？うわ。てかハリーの体もそのままだったもんな。これもしかして？何？あ、まさか。父さん。よ、ティム。悪いな。随分待たせた。どうやってカプセルで飛んできたの？おいおい、暴れが砕けしまうぜ。だったんだね、ピカチュウも。ああ、疲れ切って寝てるよ。ああ、よかった、生きてるね。大活躍だったからね。おい、それは俺じゃないか。半分はね。そうだな。なんか違和感あるな、声が。さあ、みんな待ってる。うちに帰ろう。ああ。そうか、まあミュウツーが助けてくれたんだろうな、きっと。あ、これで終わりなのか。結局マーロックはあそこに取り残されて死んだってことなのかな、爆発に巻き込まれて。いや、本当に今日が最終回になるとはな。ちょうど本当に1話分くらいだったんだな。
長かったな。結構やってたような。半年以上このゲームやってた気がするな。ちょっと間で途中が飽きすぎちゃったのもあるけど。あ、バンブーストリート。懐かしいな。バンブーストリート好きだったな。竹炭ピザ食べたいな。あ、ここがあれだね。牢屋というか。保護局だっけ。あ、これ一番最初だね。オーロラの雫の時じゃないかな、これ。あ、違ったっけ？あ、オーロラの雫のあのペリカンみたいなポケモンはちょっと違うな。この子じゃないな。これがあれだね。洞窟というか、祠？あったな。めちゃくちゃ懐かしいな。あ、これでまたバンブーストリート。これ職人だね。エレベーターを直したかったのに、なかなか入れてもらえなかったよな。この子なんだっけ？なんか切るのが得意。うん、これも覚えてる。でもこんなシーンはなかったけどな。あった？僕が忘れてるのか？え、これ何のシーン？研究所で亡くなった人に花束を持ってきてるみたいなシーンなのかな。それマーロックだけじゃないもんね。研究所に人いっぱいいたもんね。これがあれか。一番最初のコーヒー屋さん。生きてるじゃん。めちゃくちゃ生きて牢屋に閉じ込められてる。逆にどうやって助かったの？めちゃくちゃ気になるんだか、そっちの方が。まあまあまあ、下手に人が死ぬよりね、生きててよかったのかもしれないけど。ああ、こんな子もいたな。名前忘れちゃった。うん、いたね、こういう人たちも。リングマが、あ、リングマじゃない。名前何だったっけ？ダメだ。名前覚えるのが苦手すぎる。かわいいな、このちっちゃいパンダたち。あ、ガーディーも元に戻って。飼い主のもとに。あ、この事件もあったよな、確かに。あ、この子、オーロラの雫を飲み込んじゃった子だね。保護されてんのかな？この子は悪くないのにね。キューブで操られてただけだから。遺跡。なんかエンドロールの時間だけど、こうやって写真がその後みたいな感じで、写真があるだけで見応えがあるな。2023年ポケモン。だから少なくとも去年発売されてるソフトだから、半年以上はやってたってことだね。いや、本当に長らくお待たせしました。最後を見せるのにこんなに時間かかってしまうとは思ってなかった。いいね。微笑ましい家族の写真。ハリーもちゃんと戻ってきて。ねえねえ、いいでしょ？お？今度調査に連れてってよ。私、優秀な探偵だと思うよ。どうかな。ソフィアって飽きっぽいし。そんなの関係ないもん。ソフィア、探偵は大変なの。だからダメよ。あなたからもちゃんと言ってよ。ああ、ソフィア。ちょ、ピカチュウ可愛いんだが。じゃあ、パパの秘書は？それだったら。あなた。ペカ？
何？え、最後のピカチュウは何だったんだろう。なんかのフラグみたいなの立って終わったな。まあ、とはいえ、帰ってきた名探偵ピカチュウ実況、これにて、終わりです。やったー、クリアだー時間かかったーいや、プレイ時間はそんなにかかってはないんですけど、僕がね、こう、間空けすぎちゃったせいで、なかなかクリアできてませんでしたが、いや、なんとか、もうずーっと何をしてても気がかりだったんですよ。この帰ってきた名探偵ピカチュウの実況がまだ撮り終わってないっていうので、そう、別の他事しててもずーっとピカチュウの動画撮らなきゃなって思いながら生きてきたので、やっと解放される。いや、解放されるって言うと、なんか、いやいややってたみたいな聞こえちゃうかもしれないけど。いや、でもとにかくクリアしたかったから、最後までね、やりきりたかったので、なんとかクリアできて、よかった。まあでも話としてもね、最後しっかり綺麗に終わったし、なんか最後のあの、ソフィアが私も探偵になりたいみたいな、あのなんか映画のエンドロール終わった後にちょっとストーリーがあるみたいな感じで、なんかめっちゃ良かったな。はい、ということで、いや、面白かったね。途中ちょっと期間も空いちゃったりもしたけど、はい、面白くて、なんかポップなストーリーだったし、あのゲーム性もね、あの特にアクションとかがあるわけでもなく面白くやれたかなと思います。はい、ちょっと時間はかかりすぎてしまいましたが、無事クリアということで、最後までお付き合いいただいた方々ありがとうございました。本当にありがとうございました。よかったー。それでは終わりにします。高評価、チャンネル登録、コメントもぜひよろしくお願いします。帰ってきた名探偵ピカチュウ、ありがとうございました。それでは、バイバーイ。